チャンス高木北、続きをかわして左足、あ、福森、わずかに外。いった、ウェルが2人、いった、菊池から奪った、強奪、相馬が来た、相馬のシュート。ヘディング抜けたか、ちょっと強い、ちょっと浮き玉、逃げ直した、勝ったのチャンスを止めて、三浦シュート、決まった。本日はジャパンオールスター2021にご来場いただきまして誠にありがとうございます。それではここで本日の第2試合、グリーンラクーン対ウィナーズのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずはウィナーズ、1番アキノリ、91番高橋、でも途中疲れたんで上がれない、ラスン大輔、俺も上がれない、サブスティチューション、9番ジャイアントカズキ、42番シゲ、4番マキヒタ、11番カケル、8番ウンバルーパー、18番カクヤ、24番ショウちゃん、14番アユブ、そして監督はナス大輔。以上、ウィナーズのスターティングメンバーサブスティチューションをご紹介しました。続きましてグリーンラクーン、21番山岸典弘、25番駒野雄一、17番菊池雄雄、5番大井健太郎、最初カスだ、7番高峰智樹、10番高川翔平、8番柏木陽介、22番相馬雄一、20番玉川慶二、11番三浦和義、続いてサービスティチューション、1番南雄太、2番坪井慶介、3番森重正人、4番大津幸、9番そして監督はラマス・ルイ。以上、グリーンラクーンのスターティングメンバーサブスティテューションをご紹介しました。ジャパンオールスター2021日産スタジアム、ウィナーズの第2試合です。対する相手はラモス・ルイ監督が率いますグリーンラクーンです。さて、第1戦に続きまして第2戦ももちろん放送席に解説の方がいらっしゃいます。元日本代表の鈴木啓太さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずお疲れ様でした。いや
はい、すごい強度の高い試合でしたよ、 OB にとっては。きついですか。きつかったですね。そうですか。心臓が口から出るかと思いました。そんなに。はい、はい。あと寒かったでしょう。いや、気温3度なんですよね。はい、見てる観客の皆さんも寒いんじゃないですかね。そうですよね。ただゲームはすごいね、熱い展開だったと思いますけど、はい、実際やってみて池田さん、そのウィナーズ、はい、彼らの力量とか、はい、やってみての皮膚感覚っていうのはどんな感じですか。いや、本当にね、球際が結構強くて、はい、いい選手多いですよね。そうですか。はい、さて、お、これは本田圭佑。本田圭佑、ディアドラ履いてますよ。ディアドラ。あっという間に着替えてまいりました。センターバックの、うん、センターバック、本田圭佑、牧彦です。このでも牧彦さんがですね、本当に似てるんですよ。喋り方も似てますからね。本当にすごい。もうなんか立ち姿が似てますよね。もうなりきってますからね。さて、ラモスさんがですね、チョイスしたグリーンラクーンの面々なんですが、これはですね、啓太さん、はい、三浦知良選手と玉田圭司選手がどうやらツートップらしいんです。はい、新旧11番じゃないですか。そうですよ、これすごいですね。しかも2列目に若い相馬がいて、あとは楽しませるセンターバック、菊池選手ももちろん先発であります。三浦選手です。今シーズンをもって引退されました玉田選手。まあ、口頭で言いますと、山岸選手がゴールを守ってですね、駒の菊池、大井、小川のフォーバックで、中盤に柏木、高峰、相馬、高木、それから前線に玉田、和ということで、この11人なんですが、ウィナーズはですね、那須が入るんですか。お、那須監督は、那須がいましたね。監督なのにアームバンド巻いてます。いい目つきしてるな。6年このスタジアムをホームスタジアムとしました那須大輔。さあ、第2試合始まりました。ウィナーズの対戦相手はラモス・ルイ監督が率いますグリーンラクーンです。縦にボールを入れて、さあ右の前、ここから相馬が抜けていきます。右サイドに相馬選手が入っています。真ん中7番は高峰。さあ、この位置で反転をして三浦知良。さあ、プレスをかけます。いや、いいプレッシャー。はい、今行ったのは高峰。さあ、そして10番をつけているのは高木義明選手です。浮き球跳ね返しました。大井健太郎のヘディングです。おお、この辺も激しく潰します。そうですね、はい。まあ、多分あれでしょうね、第一戦見てて相当やるなっていうのを思ってるでしょうからね。そうですね、はい、多分ラモス監督からすごい指示が出てるんじゃないですか。はい、これは交錯をしましたが、プレーオンです。三浦知良、左のサイド、三浦、玉田がちょっと近づきました。ラモス監督です。ラモスさんは勝負にはうるさいですからね、厳しい方ですから。はい、でまあ、もし仮に急に出てきても多分一番うまい。その可能性は高いです、はいはい。さて、ウィナーズちょっと後ろで動かします。さあ、監督兼選手になりました那須です。ゲームコントロールしてますね。はい、アザスのパスです。ワンツー、これは早めにカバーしました。いや、落ち着いてマイボールにしてますよ、ウィナーズ。はい、ウィナーズ6番は岸選手です。さあ、菊池、浮き球を前につけます。
右のサイド抜けたのが駒野、そしてスピードがある相馬が勝負しました。おっと、これはコースが変わってあわやオウンゴール。相馬選手速いですね。はい、まあ、ラモスさんもこう数少ない日本で脚を止める選手だって話をされたそうですが、うん、これですね、緩急ですね。はい、77番のアザッス選手が今ショットカバーに入ったんですが、さあこのコーナーはどうだろう、うん、ゴールキーパー取りました。この第2戦のウィナーズゴールを守るのは秋典選手です。179センチ、うん、ゴールキーパーとしてはそんなにね、はい、身長が高いわけじゃないですけど、いい反応見せましたよね。はい、で名門の帝京長岡高校出身であります。さあ最終ラインから丁寧に運んでいきます。ボールを今落としたのは柏木選手です。右駒野、ここに柏木、また駒野、ちょっとパスを速くしてプレッシャーを外していきます。玉田、ワンタッチ、三浦和義、背後収まりました。フォローがあります。玉田、この辺は非常にテンポよくボールを動かしてきました。グリーンダ君、いい寄せですよ。はい、相馬に対してタフ、これもタフなタックル、しかし踏み込んで、んウィナーズここ粘りたいんですが、お、センターバックの菊池です。今慶吾がね、いいターンしそうだったんですよね。はい、惜しかった。お、流し込んだ、相馬のパスがちょっと引っかかりました。まあでもボール持った時はグリーンラ君非常にテンポがいいですね、うん、跳ね返しました大井健太郎です。あ、多分、おお、ちょっと高峰選手が転びました。サイド変えます、ウィナーズ、逆サイド、サイドバックの梅ちゃん上がった。この左サイドバックの梅ちゃんは非常に局面タフに戦ってくれます、うん、ワンタッチ、面白いパス、おっと抜けた、相馬が来た、相馬のシュート、早いですね。早い、分かってますが早い。でもやっぱりプロだから決めてほしいですねそうですか、はい、ここですね。まあ、でもね、あのゴールキーパーいいポジショニングしてましたよ、秋典選手、秋典、はい、今でもワンタッチで非常にいいパスが出ましたね。そうですね、はい、おっと、玉田が取ります。カバーに入ったのは那須選手でしたけどね、あ、追いつかなかったですね、ちょっと遅かった、うん、はい、ちょっと足んなかったですね。さあ左のサイドから小川のクロス、真ん中チャンスだ、駒野がいた、なんとあそこに駒野がいた、サイドバックの駒野が、なんと左サイドバックから右サイドバック、意外性を見せました。グリーンラ君先制、先制です。まあ、駒野選手はまだ40歳でまだ現役ですからね。そうですよね、これです、走れますよ。あ、相馬選手がスルーしたところですかね、はい、それとも当たんなかったんですかね、ちょっと見てみましょう。あ、スルーかなフリックフリックしたんですかね、はい、いやでもいいとこ入ってきましたね、お見事。さあ、ウィナーズ慌てずにね、はい、ゲームを自分たちでコントロールしながら攻めてほしいですよね。そのウィナーズのボール保持です。いや、プレッシャー早いな、はい、うん、素晴らしい、梅ちゃんが落とした、ワンタッチで前に入れます、うん、勝負を挑んでいきます、高い、梅ちゃんが入ってきた、おヘディング、ナイスカバー、大井健太郎。梅ちゃんは攻撃が得意なんですよね。上がってきますね、サイドバックなのにすごい前に行ける選手なんですよね、はい、こうだったらゴール前入ってきましたもんね、うん、いや、そこは大井選手やらせなかったですね、はい、さあ梅ちゃんの飛び込みで左のコーナーになりました。慶吾のコーナー、
敬語はいいボール蹴る。セカンドチャンス、少しふわっと岡本ワンス左足来たかな、ナイスキーパー山岸。那須選手のシュートですか。那須のシュート恐れ入りました。やる気満々ですね那須監督。多分ね一番やる気あるんですよそうですか。あのコーチのトレーニングみたいなやってたりしますからね。あ、そうなんですね、はい、このシュートどうですか。うん、ちょっと力なかったですかね。そうですか。さあ柏木選手です。柏木選手うまいですよ、はい、コントロールしますからね試合を、はい、今ですからゴールキーパーに下げてちょっと全体を様子を見させました。多いです。また柏木です。ここに小川がいます。で小川と入れ替わって高峰がちょっと下がってきました。ここに高峰です。この人も左利き。いいプレッシャーだ、はい、さあウィナーズ行っていいんじゃないですか。行っていいんじゃないですか。これはプレッシャーに行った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 。強奪切り返し打てるかな。パスにして梅ちゃんが来た。お梅ちゃん、あ梅ちゃん、あ梅ちゃんのいいプレス、リカバーしましたウィナーズ。梅ちゃんすごいな。はい、なんかウィングみたいですね。でも梅ちゃんもう中にいますからね。今点取りたくてしょうがないじゃないですか本当ですね。ペナルティーアーク近辺に左サイドバックの梅ちゃんが残ってます。小川亮也選手です。なかなか桂田さん迫力ありましたね。いやすごいね、いい攻撃ですよ、はいはい、本当にこれね、ここプレッシャーね、すっごいいいんですよ、これ。慶吾選手ですね。慶吾はやっぱりうまいな。ここね、慌てずにね、はい、パス出して。最後、梅ちゃんも切り返しを入れて。うん、で、ここから、あ、今なくなっちゃいましたけどね。はいはい。取り返しにね、プレッシャーかけて。素晴らしいです。あ、さて、ここ玉田のパスから小川。このクロスボールは前に出てギリギリでセンターバック、はい、アザスが、あ、失礼、91番の幸次郎がカバーしました。91番の幸次郎選手が右のサイドバックに入ってます。幸次郎もいいプレー見せてくれますよね、はい、最近。ケイタさんあれですね、どうでもいいですけど、ウィナーズめちゃめちゃ詳しいですね。めちゃめちゃ見てますよ。だってね、はい、あのコンバートされましたよね。あ、ポジションもね、はい、はいはいはい。幸次郎マニアですか。はい、好きなんです。あ、好き。ウィナーズのこと好きなんです僕は。すごい、まあ、那須監督はね、なんかいろんな試行錯誤してね、うん、ポジションも入れ替えたりしてますから。さあ、ここで牧彦が一声かけて、14番、あ、最初の試合のスコアラー歩夢選手を入れます。タカ選手交代。タカ選手聞いてましたね、はい、前半も。そうですね、あの、はい、栗原雄三選手とですね、はいはい、あの真っ当にヘディング勝負してましたからね。それはあれですか啓太さん、はい、簡単じゃないですか。あの日本で一番ヘディングが強いかもって言われてたディフェンダーでしたからね。そうですか、はい、ただ聞いたところによると2年サッカーやってないって言ってましたから。じゃちょっとね、ちょっと落ちてたかもしれない、はい、でもそれでもすごいですよ、はい。さあ、でその高野勤めていた前線のポジションに、まあ、もともとはそのポジションやっていた歩夢が多分入ってるはずです、うん。まあ、少し前から歩夢選手の左ウィングというのも試行錯誤していて、うん、それがね、初戦は得点という形でつながりました。そうですね、はい、やられましたね。さあここもね、いいプレッシャーをかけようとしてるんですよ。ええ、それを剥がして浮き玉、今高峰からですかね、浮き玉が出ました。ここで相馬です。ワンフェイク三浦和義、大井のワンタッチ、小川左利き、柏木左利き、前線に高に代わって歩夢が入ってます、うん、いいキープ力、はい。どうする、お股の糸、反転できるか。ここは菊池が前に出た、うん、お、そのまま菊池が前に行く。おー、奪った、はい、素晴らしいプレスでした。お、また菊池来た、また菊池、
どこまで行く、まだ行く、アドバンテージ、あー早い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 、相馬が早い、こぼれ球、たまだ三浦ゴールマウント、相馬早い早い早いけどゴール決めてほしい。はい、柏木の縦パスです。これはギリギリでウィナーズしのぎました。でも菊池選手の持ち上がりすごかったですね。はい、1回だけじゃなくて2度3度と行きました、うん、菊池龍吾選手です。さてラモス監督、なんと、まあ、交代自由なんで4人同時に呼びました。お、そしてあ、これがさっきの突破ですね。でもここね、相馬選手早いんですよ、反応が、はい、でもキーパーがキーパーがいいのかもしれない。秋典選手ね、はい、最後アザスが、まあ、カバーしたんですが完全に入れ替わられました。さて石川直弘、それから福西選手いましたか。福西選手いましたね、はい、ハーフナーマイク、あと大津ですね。大津、はい、高木義明、それから柏木陽介、あとは玉田選手も下がりましたか、うん、相馬下げましたね。さあ福西選手真ん中入ったんですかね。福西選手はね、はい、あの現役辞めてからも、ええ、こういった、ね、ゲームでいかんなく力発揮してくれてますからね。あ、そうなんですね。そうですよ、はい、あれですか、 OB 戦とかでよく一緒ですか。そうなんですよ、はい、OB 戦でよく一緒になるんですけど、はい、こんなに動けない。お、いいカットですね今の。三浦和義、そして大津です。大津勇気、小川は引きつけて三浦に入れます。入れ替わった、大津行く、早めにハーフナーマイクスルー、右足石川直弘、今の石川直弘選手うまかったんですけどね、はい、決めてほしいですね、はい、ここでも大津選手うまく抜けましたね。ここはいいターンでしたね、はい、康次郎もっとねガツッといっていいんじゃないですか。そうですか、はい、最後は石川、うん、この切り返しからの左足です。さてさていい展開になりそう、はい、長いパスが出ます。セカンドチャンス、福西がいましたが拾ったウィナーズ、右サイドからチャンスを伺っていきます。右からのクロスボールのチャンス、キーパー柳出たが打てるか、こぼれ球、よくしのぎました、グリーンラクーンです。今山岸選手の声はすごいいいですね、はい、声が届きましたね。キーパーっていう声聞こえましたけど、はい、あのボール触れなかったですよね。触ってほしかったですかそうですね、はい、キーパーって声かけたんだよね。ここに三浦選手が下がってきました。あ、いいボール、大塚方向を変えます。さあ先制のスコアラーの駒野、ワン・ツー、梅ちゃん、はい、お、三浦和義、その後さらに連続して高峰がプレッシャーをかけていきます。うまい、どうするか、石川がいった、こぼれてここに梅ちゃん、おっと、また攻め返します。クロスボール、大外、ハーフナーマイクを狙った。91番ウィナーズ、康次郎追っていきましたがボールはラインを割りました。さあ20分ワンウェイマッチ、残り時間が3分半ぐらいになっています。3人呼びましたか。坪井選手来ましたね。お、田中達也選手、森重選手も入りましたね、はい、田中達也、森重、坪井、まあ、この辺りが今ピッチに梶選手も行きましたね。梶選手は今日ねスパイク履いてるかちょっとチェックしたいんですよね、はい、あ、と言いますと最近ですね、はい、あのトレーニングシューズで試合やるんですよ。あ、そうなんですか、はい、ははなんか足首痛めちゃうから、あ意外とやばですね。そうですね、はい、あのカフェやってますから、ね、カジカフェね、カジカフェやってますから、はい、最近忙しいって言ってました。あ、そうですか、はい、
皿洗ってるって言ってましたけどね。多分ね、おせちも作ってんじゃないですかね。あ、そうですか、はい。さて、あとはですね、ちょっと見逃せないのは、はい、石川選手が多分ね、右サイドバックなんですよね。あら、そうですか、はい、で田中達也が右のウィング、ここですね。あ、来ましたね。さあ、田中達也のふわっ、おー、ちゃんとカズヘディング、チャンスでした。グリンダ君、田中達也はこんなに柔らかいクロスを上げれるんですね。はい、意外ですか。いや、とりあえず言っとこうかな。これどうでもいいですけど、ケイタさんの元チームメイトばっかりですね。チームメイトばっかりです ね。いや、しかし最後三浦選手、あ、ラモス監督拍手であります、うん、いい形でしたね。はい、さあ右から幸次郎が出てって背後に流し込みます。時間が残り2分を切りました。まあ、一つ山岸を脅かす形もあったんですが、もう一本ね、チャンス作りたいですよね、ミナーズ。このゲームでも本当にグリンラ君がきっちり主導権を握ってます、うん、梶選手は左ですよね。梶選手左にいますね。左いますよね。あんまり左の印象ない選手ですけども、またぎを入れて数です。そしてこの位置で田中達也、大津勇気、福西です。もらい直してまた丁寧に近いところつけます。石川が高い位置を取った。また福西、左の裏、お、旗は上がらない。しかしながら火事ですね、出てった、うん、時間ないぞ、走りけよ。寄ってきました三浦。義士が今いいカバーしましたね。はい、義士選手はウィング入ってるんですね、うん、はい、お、左のサイドチャンス、カジ、左足、ウンパルンパ倒れた、入れ直したカジ、お、チャンス止めて三浦シュート、決まった。手を叩いたラモス監督、カズゴール来ました。大歓声、日産スタジアム、2017年3月12日以来のカズゴール、みんなが見たいゴールでしたね。いやー、すごい。しかもラストプレーだ。あ、大津選手いいパスしましたね、かかと、綺麗なゴール、これですね、インフロントにかけて、はい、ゴールキーパーが届かないところにサイドネットに、いや、綺麗なゴールでしたね、見事。これがこのゲームのラストプレーになりました。このゲームに関してはケイタさん、ちょっとウィナーズは完敗でしたかね。まあ、はい、しっかりとね、まあ、プレーしていたと思うんですけれども、はい、1枚ね、上手だったのかなと思いますね。で同時にこのグリーンラ君、ラモス監督のチーム、なかなか強かったですね。グリーンラ君ですね、はい、結構ガチで来てますね。結構とかじゃないですよね、はいはい、多分ラモスさんがね、前半見て、はい、冗談じゃないよって言ったんじゃないですか。そうですね、はい、次戦うんですよ。僕はもうずっとここにいたいです。あ、そうですか。ラモス監督、まあ、しかし非常に面白いゲームをしました。山岸選手も見せ場を見せてくれ、作ってくれました。でこの後また用意ができましたら、あ、ピッチ上で今度はですね、途中から出てきましたカジカフェのですね、オーナー、カジ選手がインタビューをしてくれることになっております。これでも2試合トータルでご覧になって、ケイタさん、ウィナーズどうですか、印象は。いや、もう本当に成長してき、はい、ているというか、はい、まあ、チームとしても組織が整ってきてますし、はははは、はい、これからね、どのぐらい伸びていくんだろう、チームとしてですよ。すごい楽しみですよね、はい、その1対1の勝負も負けてないところありましたからね。そうですよね、うん、そうですよね。しかも悔し涙ですか。
ナイスファイト。いやー、もっとやりたかった。もう今まさに本音ですね、うん、もっとやりたかった。いやアザス、どうした？梅ちゃんとアザス感極まってます。感動して水野がこの涙の訳をね、後ほど動画でアップしてもらいたいですよね。そうですね、あ、リクエスト来ました。はい、まあ、ケイタさんね、このレナーズ動画よくご覧になってるんですか？はい、はい、全部見てるんですか？全部は 見えてないですけど、結構要所要所で見て、なぜかというと、試合やるごとに、あ、こういうところに変えてきたんだ、似てますよ。気になる。あ、そうですか。やっぱ面白いですよね。そうですね、本当にこうドラマがあるというか、はい、監督の責任だからって誰か言ってましたけどね、今ね。監督だったんだ、巻き引か。めっちゃいいプレーだった。今つないでくれ。まだでもちょっと感情が収まらない感じですが、まあ、それだけねこのゲームにかけていたというのはよく伝わってくるシーンだったという言い方ができると思います。さあ、それではですね、インタビュー行ってもらいましょう。カジさん、お願いします。はい、放送席、今日のヒーローインタビューです。三浦和義選手です。ナイスゴールでした。どうもありがとうございます。素晴らしかった、あの斜め左45度からのシュート、どんな感触でした？いや、ちょうどなんかリラックスした感じで、力が抜けてたから入ったかなと思います。よくここの日産スタジアムへ来てくれましたね。ラモスさんから1週間前ぐらいに電話がかかってきて、試合やるから来いって言われたんです。それは来ないといけないですね。いやー、でももうこのピッチで立ってどうですか、このお客さんもいっぱいいますけども。いや、本当に寒い中ね、これだけたくさんのお客さんがね駆けつけて、本当にこういう中でね、こういう雰囲気で、素晴らしい選手が、ね、いる中でプレーできて幸せです、はい、ファン、サポーターの人たちもね、本当にもう50、60までなってもやっぱカズさんのプレー見たいですから、来年また来シーズン、まあ、どこに行くかわからないです。取材に来てください。取材に行きましょうか。はい、お願いします。わかりました、はい、取材に行きたいと思います、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございます。ナイスゴールでした。三浦和義選手でした。ありがとうございます。ありがとうございます。続きましてですね、2006年でもドイツワールドカップ一緒に戦いました駒野選手です。こんばんは。ナイス先制点、素晴らしいシュートでした。サイドバックであそこまで。ありがとうございます。いや、あの時のイメージはどうでした？もうゴールが見えたので、はあ、あそこに走ろうと思いました。いや、素晴らしい。サイドバックがあそこまで走り込んでね、なかなかシュート打たないですからね。もうカジさんがああいう動きするので、それをお手本に。なるほど、はい、カジアキラをお手本にしたと。そうです。なるほど、素晴らしい、まあ、クロスもね、シュートも素晴らしいものを持ってますけども、すべてカジさんを見習ってます。いや、素晴らしい。これね、顔的にはね、クッキングパパに似てるんですけどね。そこは田島会長じゃないですね。ちょっと変えましたね。変えました。流れ的にはそうなんですけど。そうですね、田島会長か、クッキングパパかっていうその顔はね、非常に似てる顔しましたけど、今日は本当に素晴らしいゴールでした。来年もね、はい、FC 周りで頑張ります。 FC 周りで、駒野選手やるそうなので、皆さん応援よろしくお願いします。お願いします。駒野選手でした。ありがとうございました。ナイスゴールです。ちょっと待ってください。これ大丈夫ですか？これ大丈夫？本田圭介です。本田圭介さん。ええ。これは大丈夫な圭介さんですかね？いや大丈夫。公認もらってるっていうか、まあ本人なんでね。これはちょっと腕時計は全くしてないですね。ええ。これ着替えを急いでたんで。
腕時計はないです。いや今日の試合はどうでしたか。まあそうですね、まあいい選手多かったんでカンボジアに連れて帰ろうかなと思ってます。カンボジアのネタ引っ張りますね。ええ、引っ張ってます。今本田さんはどういう立ち位置なんでしょうか。そうですね、まあ2試合目ウィナーズ監督本田圭佑で紹介される予定やったんですけど、はい、その紹介が全くなかったんで僕がただただ着替えて痛いやつみたいになってるんでまあそこは運営しっかりしてくれっていうのをまあ伝えたいなっていうふうに思ってます。なるほど、僕も今気づきました。存在感薄いですね僕、まあ、もっと頑張りたいなっていうふうに改めて思いました。リトルホンダは何て言ってるんですか。寒いって言ってます。あ、寒いって言ってますか、ええ、ありがとうございます。こちらこそです。那須監督です。那須監督ありがとうございます。お疲れ様です。いや何もできなかった。監督から選手からプレイヤーから幅広いですね、はい、幅広く活動します。あでも見てたらやっぱウィラーズの選手の人たちはすごく練習したっていうその成果を表れてますよね。そうですね、あのチームとしてだいぶ形には、はい、だいぶなってきたかなとは思うんですけど、まだまだ。いや、はい、そうですか、はい、でもまだまだ少し那須監督が入ってちょっと締まったんじゃないですか。いやいやもうあの締まってほしいなと思ったんですけ ど、 なるほど、結局2失点してしまいましたが、いやなかなかちょっとやっぱプロの洗礼を受けましたけど、まあね、はい、それはねプロですから。いや早い一応ね相馬選手早いんです。速さ強さね、はい、上手さありますから経験がね、はい、はい、まあそういうことで、ね、今日はでもこれだけのファンサポーターの方がいらっしゃいますけども、はい、本当にもうありがたい限りなんですけど、まさかこれだけの人が、はい、寒い中、この寒い中本当にありがたい。いや本当に嬉しい限りですよね。いや本当ですね。またね、はい、ラスト1試合ありますから。そうですね、はい、はい、また皆さん楽しんでいってください。本田圭佑さんと那須大輔監督でした。ありがとうございました。どこまで貫くのそれ。はい、ということで、まあ、最後忖度して本田圭佑監督と那須選手ということでご紹介させていただきました、うん、はい、ということで圭太さん、はい、試合改めて振り返ってちょっとウィナーズに今後も含めてちょっとエールをいただきたいんですが、はい、いやもう進んでる道は間違ってないと思うので、はい、まあ、このままですね、成長していってほしいなと思いますし、サッカーを盛り上げる仲間としてですね、今日一緒にピッチに立てたことを、はい、本当に僕も嬉しく思っているので、はい、今後もですね、さらなる活躍を期待したいなと思いますね、はい、ということでこのジャパンオールスター2021第2試合グリーンラクーン対ウィナーズの一戦、放送席の解説は鈴木啓太さんでした。啓太さん長い時間ありがとうございました。ありがとうございました。